脇締めたらここまではいいんですけど、こう体をしてたらこうダメだこっち側に痛い皆さんこんにちは。間違えしました。僕らのチャンネルじゃない。俺のチャンネル。しかも俺のチャンネルでもない。俺のチャンネルでちょっと仲良くなったと思う判断した。先生やっちゃってください。すみません。はい。皆さんこんにちは、白川龍です。今日は MMA ファイターの八千祐介選手に協力をいただいて動画を撮影しております。よろしくお願いします。いろいろな合気道の動画は八千選手の YouTube チャンネル、やっちくんチャンネルの方でも公開しておりますので、そちらもぜひご覧ください。で今回は前回の続きで、最初ちょっと関節技紹介したんですけど、柔らかく先生紹介してください。ああ、ゆきおさん本当にありがとうございます。いやすみませんね。忘れるやつだ。紹介を飛ばすやつだ。先生紹介は一応してくださいよ。なんか来てますぐらい。俺マジ恥ずかしかったっすよ一人で。見てる人何やねんこの横のぐらいから急に。すみません。はい。よろしくお願いします。はい。すみません。今回はすみませんそれで。今回はよりちょっと実践的な、他の武道でもある腕ひしぎっていう技をいきたいと思うんですけど、ちょっと一回見せますね。この腕ひしぎ、今度は肘を直線的に決める。これって八千選手やったことあります？腕ひしぎ十字型だよ。まさにそうですね。いろんな武道にこれは本当に効果的であるので、例えば柔道とかでもあるんですよ。柔道で使う腕ひしぎ脇固め。脇固め。危ないですね。危ないですよ。ここまではいいんですけど、こう体をしてたら、体をしてたら反則になるんですよ。反則ですよね。っていうのはものすごい効果的なんですけど、大きな肘のダメージを与える可能性がある。肘折っちゃって、そうなんですよ。脱臼しちゃってる。ああもう今の危ないね。はい。そうなんですよ。でもこれってすごい実は効果的なんですよ。例えば相手がすごい強く、ちょっと待ってください。効果的って言われてからめっちゃ怖いっすわそんな言われてから。はい。こう手首を起点にここって変えるので、あとは肘を決めるので。危ないって先生。攻防の中では動いてるので、あとこっちも力んでるので非常に今折れますよね。これは折れる可能性があります。だからこそいろんな武術でも使われている技なんです。合気道では腕ひしぎだったり肘決め、あるいは古くでは六挙で本当に効果的なんです。今みたいに強く捕まえた相手に対して技で、こういうすごい実践的な腕ひしぎなんですけど、ちょっと今回合気道より探求していくっていうテーマでやってますので、この危険な腕ひしぎなんですけども、合気道らしく柔らかくかつテクニカル、ちょっといろいろこれも安井選手もぜひ体験してほしいんですけども、3つのやり方で今回やりたいと思います。ゆきおさんぜひお願いします。はい。で最初のやり方なんですけど、一番効果的でこっちの言いやすいから。ひねって瞬間的に決めるのが一番バーンと脇肘決めるのが一番効果的なんです。相手を怪我させるんですけど一番効果的なんです。ルーズジョイント、肘柔らかい人って実は柔らかくすると決まらないケースがあるんですけども、これ脇肘締めたら一番効果的。ちょっとゆっくりですね。ちょっと待ってください先生。ゆっくり行きましょう。これはいいですね。ゆっくり行きましょう先生、こうテンション上がらないでください。マジでそれは達人役のあれなんですけれども、はい。こう瞬間的にこれを最後までキュッと締めたら、もうあかん。これがもう一番最初効果的なやり方なんですよ。もうこう殴りかかってきたのに、お前もう怖いもん。ピュッてやるが一番最初のやり方です。これがもう本当にちょっとやつ選手これ合気道であるんですね。これを嬉しいとこうひねってこうやり方ですね。抱え込んで脇肘を締める。おお危な。やった。もむしや。そうもっと下にグーっていいですか。なのでもっとこっちが上に上がると、こっちを上に上げるとテコが働く。柔らかいな。こっちを上に上げてもらって、それを今度掴みながら瞬間的にキュッ、こういう感じでやると一番効果的な決め方。なるほどね。これですね。でもこう受け取れば一番ですけど、これが一番
一番効果的なんですけど危険なの。危険。で今度は、一回見せないでください。今度柔らかい人に対して最初から手を合わせて、あとは下にしてかつこっち側に回るんですよ。そうすると2段階。あと柔らかさでくるんですね。さっきはここからパーンと落としたんですけど、はい。危ない危ない。はいはいはい。一回回ってるの？かつそうなんです。回ってるのは肘これで決まらない人もいるんですよ。でも2段階で今度いきます。さっきは直線的にパーンってあったんですけど、合わせた状態からゆるっとこういう感じから、ダメだ先生そう2段階。なるほど。そしたらずれるだけで。そうなんですよ。2段階1回落とす。さらに肘をひねる方向なんですよ。ここが柔らかくてさっきパーンってあったのを伸ばしてかつこっち側に回っていくと2段階。でさっきより柔らかさが出てくるんですよ。ここまででも一側にいますか。肩までそうなんですよ。先生、肩こりが治るって言ってた。いや、それ荒行事もいいとこですよ。治ってる気がしますけども。これは肩、肘痛めます。やればやるほど痛めます。これは。だから柔らかいやり方で、かつ受け身がやってもらっていいですか。さっきのようにしっかり相手に入っていくと痛めないです。これをまっすぐ入れてしまう。これも避け方があってしっかりこうすると逃げてでさっき逃げた相手に対して回ったんですね。逃げていくとそんなに完全に無反応下にやってたらちょっとこの2段階のしてぜひここから1回目そしてこっち側に危ない。ちょっと1回下にその後そうすると2段階。2段階。ちょっと幸男さんになんで殺し合い始めやらせるんですか。ちょっと待ってください。じゃあ仕事してるんですけど、これ学んだやつにやられたくないですよ。その取って出しは危ないですって。取って出しは先生は信用できますけど、どうやったっけってこうなった場合や。書き方で本当にいいですよ。肩が柔らかくなります。いやならないです。はい。からこっちに。痛い回ってる。力を戻す。肩こり。でもちょっとグッといってる気がする。肩こりというかその曲がらんとこまで関節が曲がってるのは曲がってますね。普段こんな曲がらないですから。でも本当はこれ危険なのでやればやるほど痛めちゃうのであんまりやらない。本当に逆関節。はい。でもう一個じゃあちょっと体さばき練習なんですけど、手のひら使わないで抱え込みだけで手のひら使わないでこうやって決めて手のひら使わない左右できなきゃいけないので力を持たないですよ。持たないで体さばき練習。まさに力の方向と感覚を養う。使わない。はい。使わず。やっぱ稽古法で、これ体さばき練習かつ力がどうかかれば相手に引っかかるかっていうのを学ぶことができる。ここから、この手のひらを使わないで、この方向なんですね。で左右やるのが相手の特徴でバランスを取る。こういう感じで決めてますよ。で幸男さんも手のひら使わないでちょっと先生長い先生俺だけハードな気がするのは気のせいですか。使わないでやるのは技術。これ技術を身につける上ではこういう傾向になる。なるほど。ちょっと安いですよね。こう来た時に手のひら使わないで、そうですね。このまま。そう、いいですか。体さばき練習でその合気道の繊細な動きを覚えていくわけです。ここからこう。危ない。ここ耐えたらあかんもんな。痛い。そういう感覚を覚えて、どのいい関節をやればいいかっていうのが。他にもちょっといろいろ実はあって関節の動かなんですけども、有名な3挙っていうのはなんすか3挙1,2,3,4,5挙まであるんですけど、一応3挙こういう技であって、これもこっち側に動くと痛い。でもこれもすごい普通はこう押さえ技なんですね。あるいはまた関節を使ってすごいな。これをひねってこの動く方向に
これはずっと昔からあるんですか？これ進化してってるんですか、合気道っていうのは。進化っていうか昔からある技で、これまた独特なこういう、裏返ったら本当こうでこれこの方向に動けるかどうかが痛くないと痛くない。ああ、痛い痛い痛い。この方向に動けば痛くない。でもあとはこうして。ああ、顔。はいはいはい。でこの原理が実は逮捕術がつながる。ああ、見たことあるな。そうですね。実はこれで逮捕術やると逮捕術くるくる動くじゃないですか。ステージが上がったらこう入っていくってことなの。こう後ろみたいな。なるほどね。ここからああ、痛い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 。だったらああ、これ痛いです。ああ、痛い。痛いです。もでも最初のここの取るところである程度コントロール。痛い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 。こういろんな体勢なんです。こうやったらとしたら。ああ、もう無理や。自然にこう裏返りになったら。ああ、痛い痛い。一緒にダンス。もうこれで決めてるっていう。連行術につながって。これで連行が。そうなんです。でもこれもやっぱ相手の力に合わせていくと柔らかくなるんですよ。腕ひしぎと肘決めとかと違ってその力の方向に合わせれば柔らかく。はいはい。深いな。やっぱもう腕のでいろいろあるんですね。あと受け方によって柔らかくなる。それで毎回抵抗してたら痛めちゃうだけで。受けの人も鳥の人も息を吐きながら自然体で動く。そうか。俺痛めてますもん今。そうそう。はい。それをでも本当に柔らかく動けば怪我をしない。怪我しなくなっていくっていうことです。そして肩も柔らかくなって健康になる。なるほどね。やっぱもうここいろいろ治療されたらもう体どうにもならないですね。それを自然に受け身取っていくと、本当にもう柔らかくなってくるんです。そしてその力の流れも感じることができる。はいはい。なるほど。ということで今回は関節技について。先生、僕ね、申し訳ない。一つも習ってないです。合気道のやちくんは習ったんですけど、もういろいろ習ったけど、俺ひたすら食らってるだけなんですよ。今度コラボするときはちょっと一回技を俺にもやらせてください。でもやっぱ格闘家の人と何もやってない人で反応が違うので、やっぱすごい格闘家の人の反応とやっぱ幸雄さんの反応違うので見てる人はすごい面白いですね。対比でね。やっぱり感覚鋭い人はこう動くし、感覚が相手の力のエネルギー感じられない人はこう動くし、素晴らしい幸雄さんの活躍のになりました。ちょっとは技学べるのかなと思ったら一回も食らってるだけでしたが、ちょっと次コラボさせていただくときは僕にも技を教えてください。よろしくお願いします。ということで今回ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。担当で格切る、あるいは胸を突き出す。そうですね。格闘技とはやっぱ違うので。練習はそうですね。格闘技のトレーニングで。筋肉とかもね、血管の質って変わってくる。あと次のヘッドバットを本日もご視聴ありがとうございます。ここで CM です。BAB ジャパンより合気道を極めよう第1巻2巻が好評発売中です。見れば真似したくなるをテーマにいろいろな合気道の技を紹介しております。第1巻はいろいろな合気道の技に加えて受け身についても詳しく解説。第2巻は健常、そして体が柔らかく強くなる補助運動についても解説しております。見るだけで楽しく、そしてモチベーションが上がる作品となっておりますので、皆様ぜひご覧ください。よろしくお願いします。